あれじゃない？今年がこんくらい初めてこの時期ぐらいに。初めて。今日の刺身もあったりだね。大丈夫です。丸福の唐揚げです。うまい。めっちゃ美味しいですこれ。めっちゃよくいく。こちらフェザーにしたらいい？もうこいつはフェザーにする。切った切った。表袋がいっぱい怖いのか。あった
いただきます。焦げたけど。うん、美味しい。しょっぱくない？うん。エリンギ。うまい。じゃあ茎この乗せてからかけ。おいしい。おいしい。なんかずっとここにいます。なんかが欲しいって。燃えるよ、燃えるよ、マジで。あったかい系かな。燃えるよ。燃える燃える。どう？ちょうどいい。美味しい。じゃがいも。熱い。赤赤。うまい。うまい。あったまる。うわ、めっちゃ星綺麗。本当だ。すごい。